尾本浦道、31歳独身、体操のお兄さんである。体育大学出身、元体操選手なだけあって体幹は安定しているが、情緒は不安定。浦道さん、どうしたらいいですか？どうしたらいいですか？宇佐原飛吉、28歳、体育大学出身で浦道の後輩、宇佐尾の中身である。万年金欠で貯金の概念は貯金箱止まり。すみません、熱燗を2合ください。熊谷光雄、28歳、彼も宇佐原と同じく浦道の後輩である。よく物事を見ているが、視野の広さを何にも生かさないタイプ、熊尾の中身である。だがイケてる、27歳、歌のお兄さんである。元ミュージカル俳優という経歴を持ち、低く伸びのある美声で抜群の歌唱力を持つ。女性受けの高いルックスに恵まれながら、低レベルな下ネタが大好きで、行間も空気も読めない姉さんである。有名音大出身で、卒業後売れないアイドル歌手、モノマネ演歌歌手、ナイトクラブのジャズシンガーという異色の経歴を経て今に至る。ちなみに売れないお笑い芸人の彼氏とは同棲6年目に突入である。結婚した聞いてる？え、すみません、考え事してました。はい、カット。